さあ始まりました、お車研究所科学サービスのお時間でございます。研究員1号のワクスと、研究員2号のヤナとカメラ担当岩木です。よろしくお願いします。今日はちゃんと言えたっすね。よかったし、ヤナちゃんが言える回で、はい、研究員の2号や、まあ、私あの何ですか、キャラ的にできない子だけど、やればできる子っていうのはちょっと、なるほどね。はい、今日はですね、はい、あのこちらカローラクロスとうとう納車されました。よかった。今日はこの納車されたカローラクロスの内容をお伝えしていただけると、はい、そうでございます。楽しみですね、これは。はい、じゃあ早速内装外装みんなに見せていきますので、よろしくお願いします。行ってみよう。というわけでですね、今回こちらカローラクロス、はい、納車までにお時間かかるんですよね。そうなんですよ、今ね、はい、ほとんどもう注文できないんじゃないかぐらいですけど、はい、なってますけど、結構レアになってますけどね、はい、そうですね、はい、こちらですね、グレードがハイブリッド Z 1.8 ハイブリッド Z となっております、はいはい、そして本体価格は325万円。わ、まあ、注文当時ですかね、多分また価格がねちょこちょこ変わってるから、もしかしたら変わってるかもしれないですけど、はいはい、車両本体価格230万で、うん、325万円。話聞いてました？高いね。高くはないと思う、分かんないけどね、それは、うん、はい、300万超えたら、うん、皆さん、もうええでしょ。もうええでしょ。もうええでしょ。はい、勘弁してくるぞ。そして、はい、お色はですね、プラチナ、ホワイト、パール、パールですね。もうキラキラがついてます。はい、カメラで分かるといいんですけど、非常に綺麗に発色。影にしたらどう？影じゃない方がキラキラしてるんじゃないかな。そうですね。なんで矢野ちゃんマジ今何してんのこいつと思って。といいですね、矢野さんが怒られてないところはあんま見たところないですね。そうですね、はい。そうになってますという形です。はい、ちなみに、プラチナ、ホワイト、パールは、はい、33,000円、結構まあリーズナブルですね、はい、この間あのねクラウンかなんかやって、そうですね、9万ぐらい、あ、そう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 、あのクラウンスポーツパールで9万ぐらいですよね。何が違うんだろうな、そう考えたら確かに、あの量、あーパールの量、パールの量、面積量、そんな変わんない気がするんですけどね、うん、パッと見、うん、まあでも僕らには分からない、はい、あれの中に入っている粒粒が粒、あの、はい、パールの真珠の、はい、の量じゃないですか、はい、そしてなるほど、はいですね、はい、で今回ですね、まあ、外見は実はそんなについてないんですけれども、はい、こちらですね、ドアハンドルプロテクションのフィルム、え、ついてるんですか、実はついてます。ちょ、影じゃない方がいいかな、こっちがいいかな、こっちは見えますか、これ、あ、本当だ、うん、そうなんです、なるほど、あえての透明って形です、ね、そうですね、黒とかいろんな色があったりするけど、はい、これはいいですね、そうですね、ちょっと一応ですよ、あ、鍵、あ、そうそう、鍵入ってるのにピッて押すとピッて言います、はい、あ、っていうのを実現してくれたんですね、はい、ちゃんと言った上でやっていただかないと、今カローラシリーズ、はい、ちょっと多分ですけど、はい、あ、トルトマークじゃないって知ってた、うん、なるほど、何マークなんですか、 C、うん、あー、言われてるわ、それカローラはそうだったじゃないですか、はいはいはい、カローラ、あのトヨタじゃないですか、言うて、うん、C ね、はい、うん、C カローラです、うん、いや、まあトヨタを代表する車だから、もうしかもカローラといえば、はい、もうね、そうです ね、でもこの子だけだから特別扱いポジション、結構もうそのエンブレム系で言ったら今、うん、あえてしてないらしいですね、クラウンとかね、うん、ちょっと前だとアルファードもエンブレムあったけどなくなっちゃったりしてるから、もう、はい、残す車と残さない車があるらしいですよ、うん、でもやっぱなんかデカデカとこう、うん、トヨタマークとか、そうだからね、もう見りゃ分かるでしょって感じだと思うんですよね、そうですね、はい、うん、なんかね、もうなんか強気ですね、知らない人なんていないでしょという、うん、そうで、そして、プロテクションフィルムロッカー、はい、多分下かな、あ、これだこれだこれ、あ、これ外装になるのかな、なるほど、はい、外装これ地味に重要なところですね、そうそう、ここ足がね擦れちゃうから、そうですね、はい、そこにねフィルムが入ってます、うん、これ私つけたかったんですけどね、86にそう、つけれなかった、うん、あー、エアロと干渉がないんですか、干渉するからダメって言われて、うん、はい、なるほど、はい、そしてですね、はい、あのベーシック一応セットということで、はい、純正のバイザー、あ、そうなんですね、うん、なるほど、これね、これモールがついてます、このモールね、ここまでこうシュート一体感がある、めっちゃおしゃれですね、これ繋がるのは、ね、繋がるのはいいですね、これはだから逆にあのバイザーなしでももともとメッキになってますわ、あ、下地は、ね、はい、だからなしでも、まあ、統一感はあるけど、バイザーがあっても邪魔してないような感じ、ね、車外バイザーだとちょっともったいないですね、うん、そうなんですよ、はい、いいとこいきますね、そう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 、これリーフがついてるの、リーフじゃなくてルーフレール、ルーフレール、ね、はい、日産そうですね、電気自動車ついてたらすごいラッキーですね、そうですね、そう、ルーフレールついてます、だからやっぱりあの形はね、四駆、あの、はい、
SUV の感じの雰囲気になってますね。なので、まあ、ホイールなんかを見てほしいんですけど、やっぱ迫力ありますよね。うん、そうですね。今変な鉛しちゃった。うん、結構じゃあタイヤサイズいいですか？いつもの矢野さんの。私の仕事だ。私。225-50R。18。はい、ありがとうございます。矢野ちゃんの仕事おしまいですね、これ。あ、でもすごい。まあまああるね。一覧のほら。一覧。あ、そうですね。うん、でかい、ここに書いてるの。やっぱりタイヤもスポーティーな感じだし、うん、そのホイール感。そうですね。なかなかやっぱ Z だし、Z なんで一番上のグレードだと思うんですけど。おー、なるほど。そういうことなんですね。はい。はい、はい。で、このベーシック一押し、続きが実はございまして、はい、ここ、ナンバーフレームですね。はい。あの、盗難防止用のあれになってますけど、あの、トヨタマークが。はい、トヨタマークここについて。ここについてですね。そうで、後ろはちゃんと、まあ、クラウンはすごいちっちゃいやつがついてる。そうですね、ちっちゃかったけど。ここははっきりと出してるのかなという。ここにもある。はい。と、ここにちゃんと、うん、カローラクロス。名前で言うんだったら、やるちゃん、ここを触れてほしかったですよ。ここに。おぉ、うん、いいですね、うん。しつこいね。いやいや、そんな。うわ、そんな。いや、1個だけでいいと思う。皆さん泣いてるな。泣いてますよね。本当に。1個だけでなんか。たかが矢のごときにここまで言われて。そう。で、カローラクロスということは、まあ、いわゆる、まあ、クロスオーバーみたいな、はいはいはい、あの意味合いだと思うんですよ。そうですね、はい。はい、だからあの、まあ、カローラといえば大体セダンのね、うん、イメージがあると思うんですけど、やっぱりちょっとクロスオーバーを意識して、うん、そうですね、はい、SUV の感じもあって、いいですね、かなりこうしてみたら、はい、高いですね、車高も。そう、車高も高いし、はい、なんか迫力ありますよね。いいですね、はい、うん、そして続いてのオプションが、はい、続いてのオプションがですね、はい、今度ちょっと中になるんですけども、はい、今回まずはこの HDMI のケーブル、ケーブルですね、はい、ケーブルになります。これ、まあ、携帯つなぎましょうってやつですね、はい、これがですね、ケーブルだけだったら2510円、はい、で、HDMI の入力端子今回つけてるんですけれども、そちらがですね、はい、それをつけると14,300円、はい、はい、ではですね、 HDMI の入力端子、実はこのグローブボックスの中にあるんですけれども、そうですね、これね、閉じるとね、 HDMI って書いてあります。蓋を、はい、蓋をちょっと取っていいですか。なるほど、ちょうど角度的には厳しいんですけど、暗いかな、はい、ここにありますね、そこにつければいい、はい、そうです、そこにつけて、でこの HDMI の入力端子が 14,300円、なるほど、はい、になります。そしてそのまま続きまして、こちらにこんなものがあります、はい、これ電源ボックスなんですけれども、これどっから電源取ってるかというと、ぐーっときたらですね、ぐーっときたら、もともとこの肘置きのところにですね、あ、なるほど、ここから電源を取って、はい、それが、そうです、そうです、配線隠せば後付け、そうです、後付けです、ね、USB Type-C、一体化されてるから、そうです、で、もともと Type-C は入ってるんですけれども、はい、さらにということですね。なるほど、で、またここにこの 12V の、はい、うん、入ってます、うん、ありがとうございます、ね、AC、ちゃんと配線特殊が、はい、おー、隠されてますね、うん、はい、そうなんですよ。で、これが、電源ボックスなんですけど、はい、電源ボックスが、ね、5,980円になってます、はい、でですね、続きまして、これ鍵ですね、鍵なんですけど、リモートスターターがついてるんです。おー、なるほど。で、そのリモート、あーたたたた、これだ、いいですね、これ寒い時も外から、そうそうそう、はい、リモートスタート、はい、これ入ってます、まだ開けてないんですけども、はい、リモートスタートで外で、外にいてもエンジンかけられますよってやつ、うん、いいですね、で、はい、このリモートスタート結構します、61,600円、はい、あ、まあまあ相場的には大体そんな感じですね、うん、そうですね、大体ね、5万4万から6万ぐらいかなっていうところですよね、うん、そうですね、リモートスタート入ってます、これ便利ですよね、うん、そしてドライブレコーダーのチーズですね、はい、これもね、当店でも普通に取り扱っておりますが、はい、まあ、トヨタさんのね、そうですね、はい、になってますけれども、はい、こちらがですね、前後タイプ、前、あ、前、どうして後ろを閉めたらですね、出てくるんですけど、ちょっと閉めましょうか、はい、はい、後ろお願いします。チェーンパワーバックドアなんていいですね、はい、あ、ついてますね、ここに、はい、これ前後ろの、はい、ドライブレコーダーになってます。これは事故との時とか、煽り運転とか、はい、役に立ちますね、めちゃくちゃいいですよ、はい、このキーズのドライブレコーダーは 44,220円、え、前後でですか、はい、前後、めっちゃ安い、安いですか、これ、はい、前後で40,000円、で多分これにコーチンが入ってくると思う、あ、はい、まあまあそうですね、そうですね、片側ね、前だけで40,000円ぐらいのイメージだったんですけど、はい、お値打ちですね、そうなんですよ、いいですね、かなりいいと思います、はいはい、ETC はついてるの、これ ETC はですね、こちらについてます、はい、2.0 の ETC、はい、ETC が、はい、ETC は右の方にあります、こちらですね、はい、2.0 ですね、はい、2.0 のETC になってるんですけども、はい、こちらがですね、これもね 2.0 なのに安いなと思ったんです、 16,500円、2万円いかないですね、はい、そうなんですよ、まあ、ここにもコーチンかセットアップ代がつくのかなと、あ、まあまあそう、いや、はい、やのちゃん 2.0 ですよ、マジで
ここにちゃんとあの書いてるんですよ、うん、1C2.0 って、はい、でちなみに、はい、この今矢野さんが手を置いてるところ、これ実はオプションなんですよ。え、そうなの、はい、アームレストのスライドタイプ、あ、アームレストとしてはついてくるんですね。そうです、そうです、こうやって、なるほど、さらにそうスライドです。あ、これいいですね、矢野ちゃんみたいにちっちゃい方にも。いやいや、私はこれ、こういうの使わない、ちゃんと両手でこうするから。え、本当ですか、いつも所在だったっけ。乗ってる方、はい、がここに置くっていう使い方なんで、運転してる方にこういうのは全然もう、うん、あの助手席はもう常にこうですよ。そうですよね、はい、わかりました、はい、これ充電はするの。それ置くだけ充電はついてないです。はい、こちらですね、はい、ここにはないです、はい、なんかここまでついてたら置くだけ充電あるかなと思ったら、はい、そしてそ、はい、コンソールトレイ、これこれです、うん、この辺と前とこれ、はい、奥のこれがね、ランプつきます。へえー、はい、おしゃれですね、はい、でも暗くならないとちょっと分かんないですけど、電源、あ、奥がこんなにカップホルダ ー, ーついてます、ね、はい、カップホルダーとかにも、はい、あのランプはつくんですけど、あ、なるほど、ここにですね、これか、今オンにはなってます、あの 下足元の電気と、はい、多分暗くならないとちょっと分からないかも、ね、そういうことですね、そう、やっぱり暗くなった時に、うん、あの普段明るいと、はい、明るい時に眩しいようだとあんまり良くない、ね、そうですね、相当明るすぎますね、はい、そうですね、はい、になってるので、めちゃが困ってます、エアコンが消せれなくて困ってます。でその辺のそのカップホルダーのランプとかドアトリムの、はい、ランプとかコンソールのトレイランプとかは、はい、22,000円、おー、まあ、いいですね、そんなに、はい、そんなに高くない、はい、でこう今矢野さん触ってますけれども、はい、そちらですね、あのディスプレイオーディオプラスになってます、はい、11万円、おー、はい、いいですね、はい、なので、まあ、携帯とつないでやっていくというやつですね、大きさもちょうどいいし見やすいし、そうですね、はい、うん、になってます、はいはい、という形でですね、一応以上がですね、あの用品には、なるほど、アクリエイターサービスもあるの、うん、それで今回のお値段がおいくらなんでしょうか。はい、全部で380万円です。わあ、すごい。はい、いいお車ですね、やっぱり。これ DVD とか CD とかはないんだ。そのデッキは多分入れてないですね。多分もう携帯メインに使う方にはもう CD、DVD を入れるあれも必要ないと思います。そういうことですね。はい、もうスマホをつないでですね、はい、で HDMI をつけてるということはですね、そっか、そうですね、はい、確かにスマホの画面はそっちに持っていくということですね、わ、はい、かりました。でやっぱりあのテレビキットとかいろいろあったりとすると思うんですけれども、はい、うん、まあ、我々が推奨するのはそういうのをつけずにですね、うん、あの止まってる時に、うん、まあ、楽しんでいきましょうと。そうですね、はい、それが一番なのでですね、はいはい、ぜひ皆さんよろしくお願いします。わかりました、ありがとうございます、はい、いいえ、こちらおさるでます。本体の、はい、納車編という形で、そうなんですよ、380万円のカローラ、はい、クロスという車でした。ハイブリッド Z。ハイブリッド Z、はい。皆さんいかがだったでしょうか。はい、まああの今ちょっとね、立ち位置にはちゃんとこだわると。はい、そうですね。あんまりね、もう発注とかも難しいし、そうですね。ね、あの頼めても納期とかも結構あると思うので、うん、ちょっとレアな車にはなってきてますけれども、はい、車自体をですね、あの非常にあのカローラのクロスオーバーということで、あの評価も高い車になってますので、ぜひですね、試乗するチャンスがある方とかご検討されている方、ぜひぜひカードサービスにご来店いただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、今回のカローラクロス納車編面白かったらチャンネル登録。いいなと思ったら、そのコメントの高評価とコメントよろしくお願いします。それではまた皆さん次回お会いしましょう。バイバイ。これなんか最初の時に戻った気がするな。